イスラム史上初の世襲王朝であるウマイヤ朝。その起源は預言者ムハンマドの同族クライ種族にまで遡る。ウマイヤ家は古くからメッカの有力氏族として知られていた。しかし当初、ムハンマドの布教活動に強く反発していた。イスラム教が勢力を拡大するにつれ、ウマイヤ家も改宗。やがて第3代正統カリフのウスマーンがウマイヤ家出身者として即位する。ウスマーンの暗殺後、混乱の中で第4代正統カリフとなったアリーとウマイヤ家のムアウイヤの間で内紛が勃発。これが第一次内乱、いわゆるフィトナである。結果としてムアウイヤが勝利し、首都をダマスカスに定めてウマイヤ朝を樹立した。これにより、それまでの選挙制のカリフ制から世襲制への転換が図られた。ウマイヤ朝の統治下で、イスラム帝国は急速に版図を広げていく。西はイベリア半島から東は中央アジアにまで及ぶ大帝国となった。北アフリカやイベリア半島の征服は特に重要で、後のイスラム文明の広がりに大きな影響を与えた。エジプトやシリアなど、旧ビザンツ帝国領の統治にも成功。地中海世界の勢力図を大きく塗り替えた。一方で、急速な拡大は様々な問題も引き起こした。征服地の非アラブ系ムスリムに対する差別的待遇は不満の種となった。税制においても、回収者に対してジズヤを貸し続けるなど、矛盾した政策が目立った。これらの不満は後の反乱の火種となっていく。ウマイヤ朝の統治体制は、先行するササン朝ペルシアやビザンツ帝国の制度を多分に取り入れていた。特に官僚制度や貨幣制度などは、これら先行文明の影響が色濃い。アラビア語を公用語としつつも、統治の実務ではギリシア語やペルシア語も使用された。この柔軟な姿勢が、広大な帝国の統治を可能にした一因とも言える。文化面では、イスラム初期の芸術や建築の発展に大きく寄与した。ダマスカスのウマイヤモスクや、エルサレムの岩のドームなど、イスラム建築の傑作が多く生み出された。詩文学も盛んで、宮廷を中心に多くの詩人たちが活躍した。しかし、ウマイヤ朝の統治にも陰りが見え始める。家族間の争いや、各地での反乱が相次いだ。特に、預言者ムハンマドの血筋を引くアリー家の支持者たちの反発は根強かった。また、非アラブ系ムスリムの不満も高まっていった。そして750年、アッタース家を中心とする反乱軍によってウマイヤ朝は滅ぼされる。これがアッタース革命である。ウマイヤ朝の王族はほぼ全員が虐殺されたが、一族の一人アブドゥ・ラフマーン一世がイベリア半島に逃れ、後のコルドバウマイヤ朝を開く。ウマイヤ朝の歴史は、イスラム世界の拡大と変容を如実に物語っている。アラブ中心主義から普遍的なイスラム帝国へ。その過渡期において、ウマイヤ朝は重要な役割を果たした。その功績と課題は、後のイスラム史に大きな影響を与え続けることになる。